青と。待ちくたびれましたよ。この子の相手をするのにほとほと参っていたところです。やだやだやだ、行かないで。君と話しても無意味だ。僕はもう帰らないと。なんで、なんで僕だけ置いていくの？どうしていつも僕だけ一人ぼっちなの？寂しい、寂しい。ナオト君、僕と同じ顔、まるで僕だとでも言いたげだね。でも君と僕とじゃ。何をごまかしてんだい。僕はお前だよ。子供の仕草はフリじゃない、お前の真実だ。だってみんなお前に言うだろ、子供のくせに、子供のくせにってさ。いくら事件を解決しても必死に考えても、子供ってだけで誰も本心じゃ認めない。周りが求めてるのはお前の頭だけだ。名探偵扱いはそれが欲しい間だけ。用が済んだら子供は帰れだ。世の中の二枚舌にお前はなすすべもない。一人ぼっちのただの子供だ。ナオト、僕大人になりたい。今すぐ大人の男になりたい。僕のことをちゃんと認めてほしい。僕はいていい意味が欲しい。やめろ。自分の存在する意味なんて自分で考えられる。無理だって言ってるだろ。今現に子供である事実をどうする。やめろ。本心じゃ憧れてるだろ。強くてかっこいい小説の探偵みたいな大人の男にさ。それは裏を返せば心の底で自分を子供と思ってるってことだ。認めろよ。お前は所詮子供さ。自分じゃどうしようもない。さあそろそろ診察は終わりだ。人体改造手術に移ろうか。いいだろ、白金直人くん。やめろ。白金直人、男らしくてかっこいい名前だよな。けど事実は変えられない。性別の壁はなお超えられない。そもそも男じゃないのに強い大人の男になんてなれるわけないだろう。ね、ちょ、あいつ今すげえこと口走ったぞ。お、男じゃねえだと。ダダをこねてるつもりはない。それじゃ何も解決しない。その言葉はお前が言われたんじゃないか。ただをこねていても何も解決しないよ、ナオト君。ってさ、お前泣いてたよな。自分の口から言うなんて。何を守ろうとしてるんだ。何を。いいんだ、もう無理しなくていい。そのための人体改造手術だ。ダダをこねたまま一歩も動けずにいる。僕にはその気持ちがよくわかる。僕はお前なんだ。違う。ダメ。いや、いい、ちゃんと吐き出しゃいいんだ。俺らはあいつを倒してケツ持ってやれやいい。じゃねえとあいつ、ナオトのやつ、苦しいまんまだろ。言うよね、偉そうに。うん、気ない。僕は君みたいに粗暴で情に流されるタイプが一番嫌いだ。
かく話は後だ。来るよ。始めようか。手術痛いの役は心の準備はできた。ほらほらほら、負けないから。
万事。死ねよ。子供なんて何にもできやしないんだから。ナオト君、女の子だったんだね。気がついた。ここは、そうだ、皆さんが来てくれて、それから…そうか、全部見られちゃったんでしたね。幼い頃に両親を事故で亡くした僕は祖父に引き取られました。僕は友達を作るのが下手で、祖父の書斎で推理小説ばかり読んで過ごしてた。将来の夢はかっこいいハードボイルドな大人の探偵。
両親は自分たちの仕事に誇りを持っていて、僕も将来継ぐべきだと疑ってなかった。普通は窮屈と思うのかもしれませんけど、僕に拒む気持ちはなくて、むしろ憧れていて、その辺も受け継いだものかもしれません。祖父はきっといつも一人でいる僕の夢を叶えてくれようとしたんだと思います。祖父に持ち込まれる相談事を内緒で手伝ううちに、気づいたら少年探偵なんて肩書きがついてて、初めは嬉しかった。でもうまくいくことばかりじゃない。子供のくせにって言ってたね。事件解決に協力しても喜ばれるばかりじゃありませんでした。僕が子供だってこと自体が気に障っていた人も少なくなかったし、それだけならまあ時間が解決するかもしれません。だけど女だってことは変えようがないんですよね。女でいるの嫌い？それで男の子の格好？僕の望むかっこいい探偵というのと合わないですよ。それに警察は男社会、軽視される理由がこれ以上増えたら誰にも必要とされなくなります。そんなな思い込みだね。本当は分かってるんでしょ。本当に求めてるものは大人になることでも男になることでもないって。ええ、ごめん。僕は知らないふりをして君という子供を閉じ込めてきた。君はいつだって僕の中にいた。僕は君で、君は僕だ。僕が望むべきは、いや望んでるのは大人の男になることじゃない。ありのままの君を受け入れることだ。それにしてもずるいですよ。こんなことずっと隠していたなんて。これじゃ警察の手に負えないわけだ。でもこれで分かりました。事件はまだ終わってない。ああ、お前がそれを証明したんだ。とにかく詳しい話は後だ。早く外に出よう。体張っちゃって。でも直人くんが証明してくれた。犯人はまだ捕まってないって。気張りすぎなんだよてめえは。信じてました、来てくれるんじゃないかって。でもまさかこんな大事とは思ってなかったけど。てめえはバカだ。どこも天才じゃねえ。世話かけさせやがって。なんだ幹事、やっぱり心配しまくりじゃない。うせえ、茶化すな。私送ってく。一人じゃ帰れそうにないし。平気です、一人で。明らかに無理でしょ。大人は何でも一人でできるって思わないの。ほら、行くよ、捕まって。